私は今成田空港にいます。よしこはいないけど、よしこは Wi-Fi を借りに行って消えました。私はよしこが勝つためにカツサンドを食べています。カツサンドを食べてセコンド頑張ってきますので、日本から応援しててくださいね。ファッション、なんか K-POP 感何言ってんだよ。 K-POP な感じない衣装ですけど、凝ってんじゃねえよこれ。やっぱ韓国意識してる。言ってんだよ。え、見てんじゃねえよ。見てないんだよ。目に入ってくるんだよ。なんか言ってんじゃねえよ。アートがポイントです。言ってんだよこれ。舐めてんのかお前。そうそう、飛行機に乗り込むんですけれども、どうですか吉田さん、韓国へ行ってんだよ。こんな感じです。お前、戦いはリングの上だよ。もう始まってんだよ。始まってないよ。始まってんだよ。おこの調子で、よしこは、こっちの指導のもと、いい感じなんで、やってやれ。なめんじゃねえぞ、これ。